ヒーラーの久美です。皆さんは普段呼吸を意識していますか？ストレスなどを抱えていると、どうしても呼吸が浅くなり、交感神経が優位になってしまいます。眠れなかったり、いつもイライラしていたりと、心が休まりませんよね。この動画には、私の呼吸音が入っています。それに合わせて、ゆっくり呼吸してもいいですし、ご自分のペースでゆったりされても構いません。また、心身ともに癒すようなヒーリングエネルギーを封入してありますので、寝る前などに活用してくださると良いと思います。なお、お車の運転中などは動画を再生しないようにしてくださいね。では、始めます。